こんにちは、マチロです。2月の9日、ソニーから新しいフラッグシップウォークマンが2機種発表されました。発売日は3月25日。この発表前にですね、ソニーからティザー広告が出てて、シグネクチャーシリーズっていうことだったんで、あのね、100万円超えの超ド級ミュージックプレイヤー DMP-Z1、 これをね、今アナログもブームだから、デザインもちょっとアナログチックな感じにして、全く新しい DAP が登場すると思ったら、見事に裏切られましたね。今回発表された新しいウォークマンは、5年前のフラッグシップ機の NW-WM1Z と NW-WM1A、このブラッシュアップ版で、それぞれ M2、マーク2ですね、こういった文字がついてます。見た目は前の機種と同じ感じだから、どこが違うのっていう感じなんですけど、まあ、より高音質化のためのパーツを使っていて、それゆえに価格もアップしてますね。 NW-WM1Z-M2 は容量が 256GB で約40万、NW-WM1A-M2 は容量が 128GB で約16万円。まあ、こういったフラッグシップ機はですね、もう他のメーカーからこれぐらいの値段でバンバン出てるから、もう今となってはね、そんなに驚きはしないんですけど、まあ高いですね。じゃあまずこの2機種の共通部分なんですけど、ディスプレイが 5.0 インチということで、前のモデルが 4.0 だったから、大きくなってますね。で、接続端子がウォークマンポートから USB Type-C になってます。これは ZX500 とか A100 シリーズあたりから変わってるので、まあ、今回もね、そんな感じになると思ってました。で、 OS はソニーの独自 OS ではなくて Android 11、これはストリーミング再生に対応させた形になってますね。あのソニーの独自 OS、この動きはですね、結構滑らかさが足りないとか、まあ、そんなことがあったんですけど、ZX-1 以後の Android モデルは、結構ね、スムーズな動きをしてたんで、これも操作性に関しては、特に問題ないんじゃないのかなと思います。電池、バッテリーですね、この持ちは、どちらも同じで、例えばフラッグの 96kHz 24bit だと、約40時間。まあ、これは高音質再生になればなるほど、どんどん短くなっていきますけれども、あの Android っていうとね、電池の持ちが悪いっていうイメージがありますが、 ZX2 なんかは、交渉通りとまではいかないにしろ、それに近いぐらいのロングバッテリーだったから、今回もね、スペックと全然違うとかね、まあ、そんな感じはないと思います。フル充電の時間は 4.5 時間とのことです。で、アンプは従来通りの S-Master HX を採用していて、あとは高音質化機能として DSEE Ultimate、それと DSD リマスタリングエンジン、これが採用されてます。 DSEE Ultimate っていうのはハイレゾ相当にアップスケーリングする機能で、最大 192kHz 32bit 相当まで拡張。これをですね、 AI でリアルタイムに変換していきます。DSD リマスタリングエンジンは、PCM 音源を 11.2MHz 相当の、DSD 信号に変換ということで、どっちもオンオフ可能で、だったらね、 DSD リマスタリングエンジンだけでいいじゃんってことになりますけど、まあ、こっちはね、再生アプリは WMusic に限るとか、無線接続の場合は使えないとか、まあ、そういうのがあるんで、そういった点で使い分けることになると思います。それと、あと転送速度ですね、これもアップしてますね。高音質で取り込んだファイルっていうのは結構容量が大きいから、これは嬉しいポイントですね。あとは高音質ハンダーですかね。で、 1Z-M2 と 1A-M2 の違いなんですけれども、まずはボディですね。これは前のモデルと同様で、銅の削り出しとアルミの削り出しの違いですね。特に 1Z-M2 の方はですね、前のモデルでは銅の純度が 99.6% だったのが 99.9% になってて、で、あと内部に使っているキンバーケーブル、これがより太くなってます。で、重量もそれぞれ前のモデルからアップしてるかな。 1Z-M2 が 490g、 1A-M2 が 299g ということで、 1Z-M2 は相変わらずの激重仕様ですね。まあ、コンパクトだから持ち運びは十分可能ですけど、まあ、この重さとこの価格だから、外でね、ガンガン使うっていう人は少ないんじゃないのかなと思います。まあ、主に室内仕様ですかね。
自宅でしか使わないんだったら据え置きのヘッドホンアンプ買った方がね、高音質でもっと価格も抑えられるからそれでいいじゃんってなるかもしれませんけど、まあ、じっくり音楽を聴く部屋がリビングとか自分の書斎とかね、そんな感じであちこちに持ってきてっていう、まあ、そういう方にはちょうどいいモデルなのかもしれませんね。私も近いうちに視聴に行ってみようと思ってるんですけど、まあ、音の傾向としては前のモデルを踏襲したものと思われます。前のモデルでいうと 1A はデジタル音源を最大限高音質化したような音っていうか、まあ、くっきりはっきりスカーっていう解像度の高さをより感じさせてくれるっていうか、まあそういう感じですかね。 1Z はアナログ音源を最高級のシステムで聞いてるような音、レコードのノイズを全消しして高級アンプとスピーカーにつないでるっていうか、まあ私が何度か聞いた時は、そんな印象でした。でこの2機種の違いっていうのは、自分はねあんまり音の違いが分かんないかなとか、自信のない人でも結構分かりやすく、感じ取れると思うんで、興味があって仕方がないっていう方は、ぜひソニーのショールームに行って視聴してみてください。2月の9日から視聴機が置いてあるそうです。はい、ということで、1ZM2 はねもう全く買えませんけど、 1AM2 ならどうしようか、どうだろうっていう感じなんですけど、まあとりあえず聞きに行ってきます。では